たの太田光さん完全に乗り遅れた。ステステレ。俺以上に疑問なもの生まれたよ。あのペケタンね、チャンピオンロードで歌ってくれてるペケタンの歌のカラオケとかでね、点数を取りやすいようにしてもらうためにコツ、とかを教えてもらいたいと。ビブラート、しゃくり、フォール、拳、歌いすぎてカラオケとかフリータイムで入って喉がきついって言って最後ガラガラで歌えない人がいっぱいいるわけよ。喉を酷使しない歌い方。お前はなんでボンバットみたいな顔してるんだよ。みんなやりやすいでやろう。ビブラートからね。ああ。フライゴンの進化前。それビブラート。ビブラート。風は今。風なんだ。吉住さんじゃねえんだから。何でもできるってこと？何でもビーズの稲葉さんうまいね。ビブラートを使える歌だけがあるんでしょ。何でもいや、何でもいける。何でもいける。大体何でもいける。ああ。本気になってんじゃん。あ、大まかに3種類あります。喉でやるビブラート。音程をこう上下することで。ああ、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 私は、みたいにすれば。私は、ほら、それっぽくない？お、ほら、さっきよりも、ああ、ほんとだ。で、二つ目が横隔膜のビブラート。しゃっくりの。しゃっくりが出る。顔となってんだよ。顔となってる。これはしゃくりって技？違いますね。あをいっぱい作るです。あ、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 つなげて言う。あ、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 おお。な、違う、食べないで。俺、ここに歌のうまさ詰まってないから。ここには何が詰まってんの？なんでもああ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 これ覚えやすいよ。例がひどいけどな。これ何でもできるようになる。ああそうだね。何でもああああああ表情はそれしか作れないの。何でも最後が、アゴビブラート。あーああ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 あ志村けんバグってんじゃん。MIC 食べるな。MIC シルクが今までやってた中で一番できてたのは横隔膜かもしれないね。ああああああほうほうほう。君は何が得意なの？そんな何でもしゃくり、しゃくり、うん、しゃくりを教えてほしい。まあ、あくまで俺の中のしゃくりのイメージなんだけど、音程と音程のつなぎなんだよね。母音を言うといいみたいな言わない？和でちょっとフラット気味に入って、わーって入るみたいな。そう、それがしゃくりって入ると、不安だろ。ワン、ワーってこう、ワン、ワン、ワンスプーン、ワンスプーン、ラララララララ。わぁ絶対なかったよ今。逆にホールっていうのはうんみたいなやつあるじゃん。それを語尾につけるだけでできる。私はあーあーってこう最後につける。私は大げさにやればそういう感じ。そうね。レコーディングとかでなんかここをホールで落としてほしいとか、ブレスアウトで落としてほしいとか、そういうリクエストを受けた時に使うぐらい。ブレスアウトって何？怖いくらい。女子が蜂見つけた時や。怖いくらい。あ、いいんじゃない。あ、マジ？拳。拳。一般的に拳っていうのはこれじゃない。あのさ、終わらねえ。これじゃね。そのガナリだ。くっていうさ、ひっくり返るみたいな、裏返るみたいな音程なんだけど、民謡的なさ。ブリンブリン。ブリンブリン。金のぶら下げてるやつだろラッパーが。あ、グインだ。グインっていうらしい。民謡っぽい。みたいな、この採点でいう拳っぽいんだよね。え、全部混ぜられる？なんでもポルノグラフィティ混ぜられるの？それ南風が吹いたオールアウトじゃねえか。オールアウトなんでビブラート後にやったの？あーすめんにゃーみたいな感じで。あーすごい。あーすめんにゃー。今ゲロ吐きたかったの？いや違う、どこが動いてんのかなって今指で触って確かめる。俺もやってみたい。あっ、うえっ、今の今回この手祈ってんの？ドリアードかお前。にゃあ、いいじゃん。いい感じ。終わらねえ。栄光の花。
デイゴだよ。ベーコンの花。ベーコンに花は咲かねえんだよ。しまうまよ。違う。めちゃくちゃ種類。無償。めちゃくちゃな種類の無償って。刑務所それいっぱいあるわな。じゃあね、次ね。喉が疲れない発声法。グリーンとかみたいな。明日、今日よりすごいさ、ここが閉まっちゃって。明日っていうこのさ、裏声あんじゃん。鼻に当てていく。鼻に当ててって、はーってやると、明日、今日よりもってできるわけ。え？あーじゃなくて、はー、あ、はーし、はーしなくしたんか。な、栗田亮感か。え、むずいな。え、でもこれは難しいもんね。ぎゅー。いかれたセンス。あ、近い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 。おおおお。あー。おー、それだ。ミドルボイスってやつなんですよ。だそういうので普段喋ってるから声優さんとか競馬の人とかは声枯れない。駅員は違う。駅員はどうなんだろう。ワンザイホームいらっしゃいませ。あ、いらっしゃいませ。いや、初めて今回ね、動画の視聴者さんもそうだけど、いや、僕らも歌のことは学んだことなかったので。面と向かって教えたのは初めてだったから。そうね。当時今ちょっと僕も分かったんで、僕もちょっとずつやっていこうかなと思うんで、視聴者さんの皆様もやってみてください。誰でも、どんな手段でも何でもできるわけでしょ？誰でもそっちか動画見てくれてありがとう。説明欄の方にも Twitter、これもあります。チャンネル登録よろしく。せーの。あ